どうもどうも、おくチャンネルだー。今回なんですけど、1910回ロート6当選解説をやっていきたいと思います。で、はい、今回なんですけども、ありがたいことにキャリーオーバーまず1億ほど残ってるぜというところではあります。で、まあ、ちょっとね、いろいろやっぱり月目でどっちの方がよく出てますかっていう話をすると、今の段階ではやっぱり月曜日結構ね、強いんじゃないという状況でございます。はい。まあ、当たりやすいとか当たりにくいとかっていう話ではないかもしれないんですけど、キャリーオーバーを生みやすいのは木曜日が、産むことが多いので、まあ、何かしらかちょっと癖があるんだろうなっていうふうなちょっと感じはしてます。まあ、こんだけね、月曜日ばっかり結構出るっていうのは、なかなか珍しいなことだなと思うので、まあ、月曜日の方がもしかしたら本当に簡単なんじゃないかな、というふうな、こともちょっと思わざる、思ってしまいますよねっていうね、ところでございます。はい。まあ、とはいえ、やっぱりね、ロト6、そもそもの月曜日だろうが、木曜日だろうが難しいものだよというのは変わりません。で、どうやって番号を選べばいいか、だったり、どれぐらいのね、データ量を見たらいいのか、なんてこともね、正直わからないことも多いですし、まあ自分自身ももちろん高額当選目指すためにやってます。はい。なのでまあしっかりね、私解説させていただきますし、まあデータだけじゃなくてこういうニュアンスあるんじゃないっていうお話なんかもね、させていただきたいなと思っております。では早速ですね、解説動画やっていきたいと思います。企画千金。はい、行きましょう。まずは最近の傾向、ここ見ていこうぜ、ということで、こちらでございます。はい、まず直近10回分ですね、1900回から1909回の10回をまとめているんですが、まあ、とりあえず、わかるところを確実に、こう、情報としてね、吸っていこうぜ、というところで、まあ、いわゆる、あれ会と呼ばれている難しいものが存在するんですよ。で、まあ、人それぞれで定義はあると思うんですけど、まあ、そういうところちゃんと10回中で、どれぐらい起きてますか、というのもね、様々な視点から見ていった方がいいとは思っております。ただまあ私が定義していますあれ買いというものはロト6においては同じ桁の数字が3つ以上出た場合ですね、3つを含みますという形なんですけども、まあ要は6つ選ぶゲームで3つ同じ桁だったら結構買う側としてはちょっとしんどいじゃんっていう風な目線で、ものを見て、まあじゃあ10回中どれぐらい起きてますかっていうのを、分析したところなんですが、現段階で申し上げますとですね、なんとこちら、はい、10回中3回の 30% で起きるのがあれ買いなんだぜっていうことがわかるというところですね。で、さらにどれの桁で起きてるかっていうのが20の桁で2回、1の桁で1回だよということでございますから、まあ、じゃあどこ張りやすいかなんていう話をすると、例えば僕これ良くないなと思うのは、40番台を3つ並べるっていうのは結構悪手なんですよね。あんまりまあ、実際過去にないですかっていうとありますけども、非常に少ない事例だというところが、まあ、後のね、解説でもわかると思いますが、まあ、40番台はもう僕はもうあれ買いとしてはもう張る必要はないかなというふうに思っておりますし、まあ、要は普通買い、あれ買い、ちゃんとこう分けるにしても、じゃあどの桁が一番今強くて、どの桁で抑えた方がいいなんていうのをね、ここからまあ見ていただきたいところでございますが、一応さらにこちら。はい、突っ込んでみていくと、要は上に書いてるのが、まあ、個数関係なく1個でも2個でも出た場合を、1カウントとして、6回、6回、8回、7回、5回という形ね、出てるわけなんですけども、こう見たら結構ね、どの桁もよく出てやがるぜと、言わざるを得ないのかなというところもありますけども、ひとまず、まあ、1個しか出てなかったところをさらに深掘りしているのが下の方ですね。で、これ面白いのがね、出てるんですけども、1の桁、6回中、0回ですよと。1個しか出てないの0回なんだよと。つまり、1の桁というのは、今並べるならば、1つよりも2つぐらい行こうね、ということが分かってきますね、っていうところですね。で、他の桁見ていても、まあ、20の桁なんかも8回出ていて、1回だけですね。12% だから、非常に1個しか選ばないっていうのは、まあ、すごい選択肢が狭くないかと、いうふうに考えることができますし、まあ、やっぱりさっき申し上げた通り、40番台ですね。40番台というのは5回出てるんですけど、そのうち4回は 80% だよ、ということで、1個しか出ないことが正直多いんですよ。で、よく出たとしても、今現状のね、先ほどの表を見ていただくと、まあ、42と43はこの2つだけなんだと。3つはないんだというのが分かってくるので、まあ、僕たちまずやらないといけないっていうのが、まずあれ買いって何だと。
いうところをちゃんと徹底的に理解する。そしてあれ会じゃない普通会とは何だ、これがあれ会が定義づけることによって普通会も分かると。まずこれを絶対理解しないといけない。じゃあ今確率論で言うと 30% はあれ会だと、つまり 70% は普通なんだということを考えると、普通とは何だ、つまり同じ桁のものを2つまで選ぶこと、これがいわゆる普通会の対策方法なんですよね。どの数字を選べばベストだとかじゃなくて、まず買い方の話ね。はい。なので、じゃあちょっとあれ買い来るかなと思ったら同じ桁のものを3つ以上配備すればいいし、いや、普通でしょと。普通の買い来るでしょというふうに思うんだったら同じ桁のものは2つまでですね。はい。まあ一応こういう買い分けができると。で、さらに、もう1つ学ばないといけない、考えないといけないというのは、僕たちは43個から6つ探すゲームをやってる。つまり37個の出ない番号を探しているということでもあるわけだ。ということは、一番楽して削るにはどうしたらいい？一つの桁全カットボン、これが一番最速です。間違いなく最速です。10個ぐらい減るんで、10個減ったら例えばですけど43個低く10でやったら33じゃないですか。33個だとほぼミニロトじゃんと。で、当然一致としては6つなんで、そう考えたらまあ、ちょっとミニロトよりは簡単になると。それだと12分に簡単になるよという話なので、まあこういうことをするのであれば、じゃあどの桁行きますかってなったら、僕としてはじゃあ一番今やっちゃいけないね、危ないね、1の桁。これ危ない。だって6回中、1回しか出てない0なんだから。うわ、怖いよ。怖いぜ。めちゃくちゃ怖いぜ。で、あと、まあもちろん20番ですね。これもちょっと今は、必ず使うというところで考えていくと、まあやっぱり40番、30番、10番、このあたりはまあちょっとカット対象としては非常に良いんじゃないっていう形ではありますけども、40も30も10も全部カットしますっていう、そういう話じゃないです。はい。だからまあ、安牌行くならば40番台全カット、で、もしくは10番、どっちか30番、どちらかを全カットなんてことをすると、まあ、ハマりとしてはいいですね。14個ぐらいカットできるんで、14個カットできたらめちゃくちゃいいやんという話になってくるので、まあそういう考え方をまずは10回分から学んでいくというところが非常に重要でございます。はい、参りましょう。全回生分の出現ランキングでございます。ロト6は20年のね、歴史ありますから、一応こちらでございます。はい。で、まあ、ずらずらと見たら意味がわからないんですけど、私は、基本的に分析かけるときに、1列目、一番最初に出た番号を1列目と呼ぶんですけども、それをまあ、6列まで、要は縦にね、分析かけてますよーという話ではございますが、まあ、何がよく出てるかなんでもね、見たらまあ、わかるやん。それ1なんだから。262回出てると。あ、違う、6列目です。43、すごいですね。273回出てる。なんてことを知っておく必要はないです。ありません。ここの表から何がよく出ているかなんかを見ていただきたいんじゃなくて、どの列で出てない番号多いのっていうのをちゃんと見ていただきたくて、白いところが全く出てないよ、20年間ご無沙汰でーすっていうやつなんですね。なので、じゃあ1列目。結構ね、28から38のライン出てないよと。で、2列目もありますね。35から39。ここ出てないよと。で、他も見ていけば、5列目結構ね、いいですね。5から、8。で、あと飛んで11出てない。6列目はそうですね。6から、15まで出てない。ということなので、じゃあ逆を申し上げると、3列、4列目ってどうなのって見たら、3、4列目って白いとこ非常に比較的少ないんですよね。って考えると、明らかなんですが、ロト6を、列ごとに分析かけていった場合、1列、2列、5列、6列目は圧倒的に偏りがある場所です。ということがわかると。で、逆を言うと、3、4列目は、もう、5ついっぱいなんだよねっていう話なので、まあ、ここからまず、まあじゃあ何で出るかっていう話は別で、何が悪手か良くないかということを見ると、例えば数字1、2、3っていう番号を並べた場合、これって20年でどれぐらい出てますか？たったの3回でございますというところですね。たった3回ですよ。で、1、2、3、4はどうだ？ 0 回です。はい、0回。つまり、1、2、3、4、5、6はダメ。これダメ。ブーです。ブーです。はい。で、逆を申し上げますと、38、39、40、41、42、43の一番でかい塊。これもダメです。はい。なぜならば、20年経っていても、一向に出ていない。これが現実でございます。なので、まあ確かにランダムだよねっていうゲームではあるんですが、明らかな偏りがあるぞっていうのが、分析の仕方によってはわかると。じゃあそれが1、2、5、6。これは、出ないところもはっきりしてるし、出るところもはっきりしてると。いうところなので、このあたりでミスったらもったいないぞと。
いうことをちゃんと理解しつつ、3列目、4列目はもう本当に難しいところなんだねっていうこともちゃんと理解しておけば、考え方としてはどこに時間使うべきなの、確実に抑えるところはどこなのっていうのが分かってくるんじゃないかなというふうに僕は思ってます。その考えをもとに20年やっていると。ということは、20回以下のものというのはあんまり出ない、1年に1回も顔を出さないというふうに判断ができるということで、マスを取る場合はこちらでございます。はい、出現20回以上の、列ごとのエリア、定めております。まあここから選ぶのがまあ妥当なんじゃないと。ダーツの的、とりあえずね、要は点数高得点取りたいわけじゃないと、的をまず当てたい。そう、いわゆる、野球とかって、要はキャッチャーミットの中があって、バッターがいて、ストライクゾーンが的確で、その中にボールを投げればいいっていう答え分かってるじゃん。答えが。じゃあそこに投げるために、投げ方を調整していけばいいし、練習をすれば、答えに向かって入るわけですね。宝くじ、特にロトシリーズ、答え分からないよねということで、私が、まあ一応じゃあこういう理論ですれば、まあいわゆるストライクゾーンには入るんじゃないかと。いうような、まあ、考えのもと、一応こういうのを出してます。ただまあ 100% じゃないです。ちょっとあれ買いのね、すんごいやつが来るときあるんですよ。そのときはもうちょっと、中止できんってなるんですけど、ただ、やっぱり、ストライクゾーン見えないと、しんどいじゃん。投げ方わかんないと、しんどいじゃん。っていうことなので、まあこういうのを指標としてぜひ使っていただけたらいいのかなと思っております。で、さらにこちら。はい、トップ5でございます。全開催分の出現列ごとの上位5位だけを集めた表なんですが、一応ここを見ていただくと、前回の当選番号で見ると、前回ですね。ごめんなさい。前々回の分で見ると、3、9、21、25、43、36の2等取れたんだぜ、というのが前々回ですね。で、前回の分はあえて入れてません。入れてません。はい。ただ、前回のものは赤色で点滅した。そこで見ていくと、3、8、まあ、27。の、まあ、3つと、まあ、ボーナス1個ぐらい取れるかなっていうところなんですよ。だ前々回から見たら、ここめちゃくちゃ良かったんですよ。非常に良かった。ただでも前回は3、5、8、で、27、で、28の塊だから、ちょっと低くないというところなので、流れとしては、前々回はここ激アツだったと。で、前回はちょっと普通ぐらい。当たりはあるだろうけど、普通ぐらい。という感じなんですね。今ね。はい。なので、まあ今流れとしてはどうなん、別に悪くはない。ただでもめっちゃでかい当たりはないよ。っていう流れにちょっと変わりつつあるというところでございます。じゃあここの表、使うにしてもどれくらいの数字に固まっているんだろうか。こちらでございます。はい、32個の数字だ。そしてないのは下に書いてある11個だ。で、まあ先ほど申し上げましたが、要は43個の中から6つ探すゲームであり、37個探すゲームでもあると。じゃあその37個探すためにどうしたらいいの？こういう常連様の中に入っていない番号、どうだと。ここにあるでと。72、13、14、20、22、23、26、29、31、38、11個ございますよ。ということでございますから、まあこういう数字はちょっとあんまり別に選ばなくてもいいんじゃないかと。メインの番号じゃないよねっていうふうな判断をしていただいてもいいかと思います。はい、行きましょう。トレンドの出現ランキング、直近10回分でございます。こちらでございます。非常にスッキリしていてね、いや、こっちの方が分かりやすいよねっていう話ではあるんですけど、まあ、ゴロゴロ変わるもんですから、まあ、ここ見ていただければ分かる通り、列ごとで見たところで、10回中10回出てるよってないんですよね。だからゴロゴロ変わるよっていう話なんですけど、まあ、とはいえ最大出現回数を抑えておきたいので、今ですね、1列目の3が3回、で、3列目21が3回でございます。で、これね、一応横にも見ていただきたくて、横で見ていくと、21番っていうのは4回出てると。で、他30番台は3回ですね。30番ですね。30番は3回出ていたりとかっていう形にはなるので、まあ比較的見ていると、まあ3回ぐらいが今上限なんじゃないと。番号、各番号で1個ずつ見たとしても。で、そう考えていくと、どういうことが理解できるかというと、要は固定番号貼ってる方なんかは、まあ、今の流れを見ると3回ヒットしたら、ちょっと変えていこうねっていう流れにした方がいいんじゃないかというところですよね。まあ、特に縦列で見た場合、まあ、1列目の3、このあたり、まあ、実際ね、4回出ることも、まあ、あるっちゃあるんですよ。でも5回や6回ではないので、まあ、3回だからちょっとマックスまで来てるかなっていうところで、まあ、1列目3はないかなっていう判断をしてもいいのかなっていうふうには、まあ、思いつつ、全体像で見ても、例えば21番、合計4回出てるわけですから、まあ、とりあえず、こう、
21もまあ5はないかなぐらいの感じで、まあ固定してるなんだ外す。みたいなこともしてってもいいんじゃないかなというところでございます。で、さらにこちら。はい。で、同じくここもなんですけども、赤に点滅してるのが前回の当選番号。で、下に書いてあるものが前回の当選番号の、一致数ですね。で、見ていると、まあもちろんそれは前回の、やつでトップ、ごめんなさい、直近10回だから、そら、1位取れるよねっていう風な表記にはなるんですよ。ただでもその前々回どうだったのかっていうのが、まあ、列ごとに1つで3等。で、全体等で見て2等だったということで、じゃあこう考えていくと、今、じゃあこのトレンドの表っていうのは実際どうなんだという風に考えていくと、流れとしては前回再分よりは全然良いぞと。良いぞと。で、それはなぜかというと、前回再分の場合、前々回は結構いい感じではあったんですが、前回はそうでもないと。で、トレンドに関しましては、前々回もマックス2等までいけるし、その前回ですね、の場合だったら、まあもちろん1等も取れるよというところだったので、まあ結構いい感じなのがやはりトレンドだっていうのが、まあ自分の中ではまあそういうふうに理解はしてます。まあそれ違うよって方もいらっしゃると思うんですけど、まあそうあれば、まあもちろん他の尺でね、見ていただく方がいいのかなとは思っておりますが、まあ結構やっぱりトレンドがね、ロト6は強いよっていうのはまあ間違いないのかなと。で、さらにこちらでございます。で、トレンドの、数字ですね、どれぐらいあるのっていうのが34個。で、ない番号が9個あるよと。で、削除してはいけない数字っていうのが14個ありますせということで、削除してはいけない数字っていうのは、要はこの青い、表で、何列かに番号いるよねっていうやつのことを言います。例えば7。ですね。7という番号は、2列目の2位だし、3列目の3位だということで、まあ、この辺どっち出るか分からんから、これちょっといきなりもじゃ、だからもう邪魔だからどっか行って、こう、使わないって選択肢ちょっと危ないから、一応最終候補としては入れといた方がいいよっていうのが14個と。で、まあ先ほど申し上げた通り、僕たちは37個ね、出ないやつを探すっていうゲームをやってるんだという認識を持って、まあトレンドから見ると、2、6、11、12、13、16、30、38、41の9個。ここは、まあちょっと今のところ出ない可能性高いんじゃないっていうふうに、まあ考えていけばいいのかなというところでございます。で、さらにこちら。結構ね、僕まあ個人的に注目株なんですけども、全体の順位ですね。各番号1から43番までを直近10回で見て出現回数に応じて順位をつけたと。じゃあ何位のもの出てたんだろうっていうのを見たら前回すごいですよね。3位、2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 位、もう2位ばっかって。これはちょっとすごいんですけど。ただでも見ていると、トレンドの傾向から見た場合、まあ列とか関係なくですよ。もちろんその、2っていう番号で例えば、ごめんなさい、2は少ないですけど、1っていう番号って、3っていう番号って、1列、2列、3列までにね、出る可能性高いわけじゃないですか。で、まあ、列関係なくとりあえず順位はつけてる、出現回数に応じてなので順位つけてるんですけど、要は、もう1位から3位までの間の番号結構ね、バーンとこう、数多く出ることが多いわけなんですよ。じゃあ、その中で、じゃあ、番号選び方的に1位から3位まででピックアップしたらいいじゃんっていうのがこれね。はい、30個ある。で、ここにない番号は13個ある。で、2、6、11、12、13、16、21、26、32、34、36、38、41。これは、もう使わんで良いじゃんっていう風な、まあ、選び方ができますせと。いうところです。まあ、必ず当たるという答えというのはもちろんどこにもないわけですから、まあ、一番僕的には今可能性あるのはトレンドのこの順位ね。ここじゃないかなというふうには思っております。はい、行きましょう。変化法でございます。こちらでございます。はい、直近10回分の傾向、ですね、出してるんですけど、まあ、よく出てるねっていう番号というのは38、21、22、32。で、出てないよねっていうのが16、17、18、19、32、33、34、35、36、37、38っていう、結構多いでというところなんですけど、まあ、一応、まあ、さっき言った16、17、18、19ですね。で、あと、まあ、他32とかっていう番号のところに関しては、結構今ね、隙間としてエアポケットめっちゃ広いわけですよ。だから結構エアポケットからは今回出るんだろうなと思ってるので、この出てないよねっていう数字はちょっと張りどころじゃないかなっていう風なところかなと思ってます。で、さらにこちら。はい、直近10回分、あ、ごめんなさい、直近4回分の、要は、出現数字の両隣の番号をピックアップして、やってる分の表なんですけど、一応これを、まあ、長く分省いていくとどうなりますかというと、こちらですね。32個で11個、見込みとして立ちますよ、という話でございますから、まあ、変化法はね、今ね、どうなんだろう。いいか悪いかと言われると、今回ちょっと僕的には、
おそらくなんですけど、エアポケット結構広くなってるんで、出る可能性高いから、全部当てにはできないんじゃないっていう風な感触はあります。はい。では最終おさらいなんですけども、まずは削除してはいけないよねっていう数字のおさらいなんですが、こちらでございます。はい、まず前回の当選番号357822272、そしてボーナス28。この辺、まあ1個出る可能性高いんでね。今結構ボーナス数字もね、28なんか連続して出てるイメージはあります。で、トレンドの削除してはいけない数字が14個ありますよと。で、一応まあやはり本命はね、こちらなんですけど、これ、削除数字でございます。はい、前回差分からは11個。で、トレンドトップ5から9個。で、トレンドの、順位の削除見込みから13個。で、変化法からは、めちゃくちゃ多いぜ、というところでございます。はい、では、今回ですね、ちょっとですね、すいません、なんだかんだ、こう、出張がバタついておりまして、ちょっと編集もちょっともしかしたら、通常の時よりもちょっと荒い編集になってるかもしれないんですけど、まあ、伝えたいことは伝わるような動画の撮影の方法をさせていただいてますし、まあ、編集もできるだけ分かりやすくはさせていただいてるので、まあ、分かりにくいわけでね、ちょっと分かりにくいよとか、ここが分かりにくいよとかっていうお話ね、していただけたらいいかなと思いつつ、まあ、最近ちょっとね、あんまりまあ、募集というか、まあ、ご意見もちょっともちろんね、いただきたいところはあるんですけど、なんかこういう指標ってどうだろうかとかっていうのを、なんかまあちょっと一つでも二つでも、なんかちょっと取り入れたいなっていうのも多少ね、あるので、まあなんかご意見いただけたら、まあできるものはやります。正直ね、データ、いろいろやってるやつもあるんですよ。追加したいなこれっていうのがあるんですけど、完成しねえってやつがあるんですよ。難しすぎて。むずいんですよ。とにかくなんか複雑すぎるやつって、取れないんで、まあお話できないことが多いので、まあなんかできる範疇で、まあ一旦ね、ご意見としては投げていただいて、できるできないの精査はちょっとこちらさせていただくんですけども、まあちょっとね、今ちょっと上り基調で当たってる流れで来ているので、まあ今だからこそね、こう、勝って兜の尾を締めろじゃないですけども、油断せずにね、頑張ってやっていきたいなと思っております。では皆様、当選結果の動画でお会いいたしましょう。ご視聴いただきましてありがとうございました。